私、守ります。たとえどんなに孤独でも、白と黒の均衡を保つために、それが、私の役目。なら、やってやる!なんてやるとも!王にでもなんでも!白の巫女は、光と共に天空にありて、常に均衡の一端を担う。口を慎め。貴様ごときが軽々しく呼んでよい名ではない。恨んでいるわけじゃないのよ。仕方のないことだもの。黒は地に、全ての空間は無の闇へと帰す。館にご案内いたします。こちらへ。え、そうですね。まだ全然王国の近くでしたね。光の王、あなたは。黒く塗りつぶせ、地も天も何もかも。私は務めを果たすだけ。それが役割なのだから。この世界を変えてみせる。人々が幸せになれるように。西の都ミーティスに脅威が現れました。騎士団とともに急行します。白とか黒とかいう違いじゃない。光の王としてなすべきこと。戦争に何の意味がある。理想が見えた。だから命を燃やす義務がある。我こそは闇の王子、闇の王の後継者だ。ずっとずっと昔のこと、遥かな天空に浮かぶ美しい王国、その玉座に丸まる気高き白猫に、泥にまみれた黒猫が恋をした。それが全ての始まり。